ちは、灘誠治です。今日のテーマは数字ということで、とりあえず1から20までをもう今日この場で完全丸暗記を目指したいと思います。やっぱり数字っていうのは、時間とか物の値段とか日付とか必要な状況いっぱいありますよね。なので数字の読み方が分かることで、言える表現が一気にまた広がりますのでね、頑張っていきましょう。実際の暗記はプラチカの方でじっくりやるので、グラマチカの方では読み方とちょっと覚え方のポイントみたいなところを説明したいと思うんですね。まず1から10を見てみましょう。後に続いてちょっと読んでみましょうか。1からいきますよ。うんうん、dois dois, três três, quatro quatro, cinco cinco, seis seis, sete sete, oito oito, nove nove, dez dez。 大丈夫ですか？次は11から20です。11から onze onze, doze doze, treze treze, quatorze quatorze, quinze quinze, dezesseis dezesseis, dezessete dezessete, dezoito dezoito, dezenove dezenove, vinte vinte。 はい、まあ最終的にもこういうものは覚えるしかないんですね。もう方法は問わず頭に叩き込めばいいんですけれど、やっぱりまあ覚え方のコツみたいなものはあるので、次にですね、1から5の1の位と11から15をちょっと比べてみたいんですね。結構音の感じが似てるので思い出す時にも連想しやすいと思うんですね。1、11、2、12っていう風に読んでみましょうか。1からいくと、うん、onze, dois, doze, três, treze, quatro, quatorze, cinco, quinze。 どうですか？なんとなく音の感じが似てますよね。で、cinco と quinzeはあんまり似てないように思うんですけれど、実はまあこの後やる50っていうのが50って言うんですよ。だから5の5と50の50って似てますよね。で、500っていうのが500って言うんですよね。そうすると15の15と500の500、金金っていう音がまあ近いですよね。なので5と15を見ると5と15であんまり似てないように思うんですけど、50と500も含めて考えると両方ともやっぱり5の香りが漂ってるんですね。で、1と11、うんとオンズも、まあ似てるといえば似てるけど、ちょっと遠いかなと思うんですが、私はですね、勝手にこの11のオンズっていうのは、英語の数字の1に似てますよね。なので、1と結びつけやすいというふうに、まあ最初覚えてました。はい、では次、同じ要領で、6から10と16から20を見比べてみるんですけど、まず6から読みいきますね。seis、dezesseis。sete, dezessete, oito, dezoito, nove, dezenove, dez, vinte。 はい、これかなり簡単ですよね。実はからくりはこうなんですよ。16のところは dezesseis っていうのは実は days e seis、 つまり10と6っていうふうにばらすことができるんですよね。で、このイっていうのは何々とアンドの意味だよっていうことは前やりました。なので、days e says、 10と6っていう構造になってるんですね。それが全部ひっついちゃって1語になってる。でもよく見ると、s が2つ連続してますよね。この理由はわかりますか？実は発音のレッスンのことを思い出すと、
これが説明できるんですね。あの時のルールの中に S が母音に挟まれると濁るっていうのがありました。逆に SS と2つ続くと濁らずに音が済むと言ってたんですよね。なのでここではセイスのセっていう音を残すためには SS となってないとデゼゼイスになっちゃうんですよね。なのでここは SS となってると。次の17も同じ構造です。デゼセチっていうのはデイスイセチなんですよ。ただここも SS となってますよね。これもセッチのセっていう音を残すために SS となってると。構造は10と7っていう同じ意味です。で次の18はデイスオイトということでイが抜けてますよね。だからただ10、8っていう風にそのまま並べただけです。次の19は一番綺麗ですよね。そういう意味ではデイスイノービデゼノービデイスイノービをそのまま一語に縮めてデゼノービが成り立っていると。そうするとセイスセッチオイトノービが分かっていればあとはデイスイセイスセッチオイトノービとすれば16から19まではもうすぐ思い出せちゃいます。まあ、20は20でちょっと独立しているのでヴィンチは別に覚える必要がありますね。はい、では早速暗記モードでプラチカの方に進みたいと思います。まずやり方としてですね、私に続いてポルトガル語を読んでください。ただこの時重要なのが、スマホかパソコンか、それぞれ、見てるデバイスは違うと思うんですけれど、読む数字を指差しながらちょっと読んでみてほしいんですね。というのは最初は順番通りに読むんですけど、途中からランダムになっていきます。だから今自分がどの数字を読んだのかっていうのが自分で自分に教えてあげるために指差しながら読んでみてください。これ結構大事なので、めんどくさがらずにちょっと守ってみてくださいね。ではいきますよ。うん、どいす、トレイス、クワトロ、シンコ、セイス、セチ、オイト、Nove, dez, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, um, quatro, dois, dez, sete, cinco, nove, oito, um, seis, sete, seis, três, seis, três, dez, quatro, oito, cinco, um, nove. どうですか、ついてこれましたか。もちろん最初は数字見ながらで全然いいですし、もう慣れてきたっていう人はもう見ずに頭の中で数字を思い浮かべながらやるのでもいいですよね。次のやり方はこういう風です。私が日本語で言うので皆さんはポルトガル語で言ってください。でこの時もさっきと同じで読んだ数字を指差しながら、やるのがすごく効果的です。いいですか。じゃあ日本語で読みますね。1 2 3 4 5 6 7 6 5 4 3 2 1 8 3 10 7 6 4 5 9 1 10 3
6、2、7、4、8。どうですか、ついてくれてますかね。では次に同じやり方を11から20でやってみたいと思います。最初は私がポルトガル語で読むので、その後に続いて指差しながら言ってみましょう。リズムを大切にしてリズムに乗っていきましょう。11から、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、20、19、18、17、16、15、14、13、12、11、18、12、14、20、17、15、16、13、11、19、17、14、18、16, 20, 12. OK ですか？では今度は私が日本語で言いますので、皆さんがポルトガル語で読んでください。指差しも忘れずにお願いします。いきますよ。11 12 13 14 15 1617、18、19、20、19、18、17、16、15、14、13、12、11、15、19、20、13、17、14、16、11、18、12、19、13、16、15、17。はい、頑張りましたね。今日のまとめはもうこの2枚のパネルにつきますね。1から10と11から20の数字なんですけれど、こうやって一覧にしてみると分かりやすいと思うんですけど、やっぱり発音が似てますよね。1の位とその10の位と、これをうまくまあ関連付けて覚えるのがおそらく一番頭に入りやすいと思うんですね。だけどまああとはもう皆さんの、工夫次第のところもあるので、もうこういうのはですね、まあテクニック云々もそうですけど、もうしばらくブツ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 言ってれば結構すぐ覚えるもんなんですね。本当にやればもう10分15分で完全に暗記しきれます。これはもう授業でもほとんどの学生がそれでクリアできるので、先延ばしにするよりも10分集中してちょっとやってみてください。本当にもうそれで、覚わってしまうので、それが一番、皆さんにとっても楽な方法だと思います。では、最後に復習のコーナーです。これはちょっと前になるんですけれど、アルファベットの今日は復習をしたいと思うんですね。次の1番から10番までのアルファベットを読んでみてください。これが読めない人は、最初の方にありましたよね。アルファベットのところの復習をしましょう。はい、今日もありがとうございました。また次回はこの20から100までの数字というのをやるので、引き続き頑張っていきましょう。とりあえずこれはもうこの場で暗記するっていうふうにしないと、先延ばしにしても絶対もういいことはないので、今まだちょっと不安だなという人はもう一回 YouTube これ見直して、頑張ってください。今日中に覚えて、もう覚えるまで寝ないということで頑張りましょう。では、灘誠治でした。ありがとうございました。フォロー、オブリガード。